はい、お前ちゃん始めるよ。静かにね、今日も静かにしないと怒られちゃいますから。しー、今日はね、サンマ買ってきました。サンマ1匹65円安い。で、これね、エビ、甘エビ309円で刺身用だよ。すごい。とこれですね、鮮魚ね、鮮魚ね、なんだろうね、この魚ね、初めて見ましたから買ってきました。開いて開けちゃおうかなと思うんだけど、まあ全部は無理だから半分くらい開いてあげて、これは刺身だからちょっと待って、感じだね。そういうより鮮魚だよ、鮮魚。まあここは一つ鮮魚に行きましょうか。なんかすごいよね、これで198円でしょ。3泊ってのはここから40キロぐらい、30キロで40キロ離れてるかな。大変、ね、北の方の、新潟の方でも一番北の。なんか俺これすこれだぜ、これなんか解剖学教室みたいなね。なんか頭もみんな食えそうだけどね。焼くか。どうやって、なんか面白い魚だね。白身の美味しそうな魚だ。これはうまそうだわ。いいね。じゃあちょっとこれ今日は行きますか。なんかキョイキョイってしてる、キョイキョイって。金魚ってんだね。割ってやった方がいいと思うな、これな。骨まで割った方がいいね、これね。粉つけた方がいいみたいだ。全部やんなくていいかな。まず焼いてもうまそうだよね。ちょっと焼くのもやってみようか。焼くと溶けちゃいそうだよね。面白い魚だな。ちょっと小さめのやつを食べちゃおうか。で、大きめのやつはちょっと焼いちゃおうか。こうした方がいいような気もするね、これね。こうしてみましょう。この子たちはちょっと網で干します。なんでちょっと明日、こっちの人はみんな今日あげちゃいましょう。なんかトロトロってしてるよ、これ。こういう魚っているよね。この間の魚なんて言ったっけ、あれなんかもそうだし、アナゴなんかもこういう感じかな。面白いね。これはまた、おお、なんかよく来てくれたよ、ここまで。大事に食べてるからな。丸ごと食ってもうまそうだよね。ちょっと熱が通りにくそうだよね、この感じね。海の魚だからね、口から開けて。
よし、じゃあこれでいいことにしよう。みんな列車遠いかな、焼いてもいいのかな。まあ、ちょっとお塩にしておきましょうかね。あ、甘いのしようかな。よいしょ。油の用意。油の用意。じゃあ180度でスタートですね。ね、こんな感じで。塩ちょっと入れましょうか。塩をちょっと振っておいて、最後に水あげて、水からあげて、あげちゃおうか。ちょっとこれ一匹だとでっけえな。半分しかないでしょ。なんか白身がうまくしてますよ、このぐらい。これ寝ちゃおうか。焼肉もうまいかもしれないな。あんま寝ちゃおうか。このまま焼く？なんか焼くと溶けちゃうよね。まあ、いや、やってみよう。焼くのもでしょ。これでっかいから焼いてみましょう。どうなんだろうね、こんな魚いるって知らなかったな。でも太古の昔からいるんだろうね。俺なんかに昔からいるんだろうね。当たり前だよ。魚ってのは面白いね。多分ね、魚は乾燥とか冷凍もされることがあんま少ないし、まあ吸われることはされるんだろうけど、地物のお魚はね、大変その生命の海から運んできてくれるから、僕は大好き、最高だと思うよ。ね、で今日はあとはこれね、刺身を、これも300円だよ、300円。何でもいけないな。いいで買ってこようかな。これ10日ぐらい飲まなかったんですからね、もうまた飲み始めてますからね。じゃあまずは金魚のスタートだね。金魚、金魚どうだったっけ。金魚に目が取られてもな。じゃあ4匹このね、塩焼きです。これはこのキュリンキュリンしてるよ、キュリンキュリンしてるよ。3匹の人教えて、教えてくる。いや、Google 検索したんだけどね、出てこなかった。それ気持ち悪いから知りません。はい、OK ですね。これは天ぷらの方ね。あれ？まだ切ってないか。半分切りましょうか。
塩水ですから、塩水にメインつけてますからね。ちょっと塩水のまんまザッと開けて粉入れてバッと、ペラだ。はい、OK。 はい、じゃあ次は刺身いくか。刺身ちょっと刺身とかの方をね、先にやっちゃいましょうかね。シロシロでもいいんだけどね、天ぷらだったら多分シロシロよりちょっと違うんじゃないかな。よいしょよいしょ、食うぞ。すごいね、この甘みね。もう嬉しいね、刺身用なんて名物あるとさ。綿のところとかなんかはね、ない卵を大事に取ってやろうか。取れちゃうんだ、ここ取れちゃうんだね。あ、取れちゃうわ。なんだ、じゃあダメじゃん、取れちゃったら。もっとなんかこう強くてボツボツしてるよね、あの飲み屋さんに出てくるやつね。取れちゃうんだ、これも。しょうがないね、しょうがないね。うめえ。うめえぞ。まだこれ小さいんだね、こうね。富山の甘エビでございますので、出てくるとさ。もっとこれボツボツで真っ黒だもんね。うん、うめえ。うまい。あ、どうだったの。あれ、あ、こっちはもう OK だね。よし、じゃあ行くか。どうぞ。甘エビすごいよ、これ。ここのところまたまん全部食える。これ綿じゃねえのかな、甘みねえのかな。そうだよね、ここもっとあの黒くてボツボツして、さっきから取れたからね。この頭、うまいわ、これ。うまいわ、みんな食えるわ、このまんまでいいね、上は。まあ今度やる、今度ね。こっちで先、なんかタコみたいだね。
やっぱ刺身ビールかっこいいかな。ほんでもう片栗粉入れるだけね。いいかよこれで。これでいいのかね。もうちょっと粉っぽくなくていいのかな。もうちょっと粉っぽくしようか。じゃあこれでいきますか。いいだろうか。まあいや、行ってみようぜ。県魚行きます。でかいよ、おすすめ。ここに置くやつねえじゃん。どこ行ったほうがいい。ああ、これは白身で美味しそうだ。ちょっと中の水っぽさがみんな出れば美味しいんじゃないか。こっちはこっちはまたこっちなんだね。これもまたちょっとうまそうだね。水魚かな、やっぱり。焼き浸しにしてもまくるんですね。キスみたいな感じだね。はい、じゃあ次5分ね。手前がこっちは。あれ、だんだん溶けてきたよ。おい。なんか溶けてなくなりそう。多分もう見つけたからかな。これなくなっちゃうよ。もっとちゃんと粉つけなきゃダメなのか。どうもだろう。ちょっと揚げてみようか。なくなっちゃったよ。
そんなにいいかな。今ちょっと揚げたけど、これ食えるかな。やってみよう。うわー、っしゃー、これは面白いと思ったね。食えるかな。ちょっと食えるよね。なんか俺オンリーかもしれない。これ見つけながらなんだな。中がすっごく美味しいけど、なんかこうキュンキュンしてるよ。なんか粘っこした感じするから、きっと俺以外食えないね。うん、面白い味だ。うん、まあ毒じゃねえですよね。もうちょっと小麦粉がよくついた方がいいよね。フライかな、フライ魚だろうかね。卵とあれやってフライしてみようか。いや、もう遅いよな、こんなになっちゃったかな。まあ、こんなね。まあね、料理いっぱいあるね。頑張ってもらいましょう。こっちはもうちょっと弱火にしてみようか。弱火にしながら、みんな溶けてなくなっちゃうよ。そうだよな、俺もどうじゃないかなと思ったんだ。どうやって組んでも続けようか。パン粉つけて唐揚げ出したからね。じゃあエビの方をやっつけちゃいましょう。みんな、寿司屋でおすまし汁にしてるね。
これも美味しいね。ちょっとやってみようか。うん、うめえかもね。あれ、ネギとこれだけかな。やってみよう。このなんか、ここのところも入れたらですね。雑だね、これはやっぱり。俺の仕事は雑だよね。で、これはエビ。こっち入れちゃって。エビでしょ。
또 술 들어가야 되나. 아, 어떻게 그걸 못하냐. シリとかさ、アマゾンだとアレクサでしょ。アレクサってさ、もうちょっといい名前に言ってみなかったかね。アレクサはシリでアレクサだろ。もうちょっとなんか考えてほしいよね。日本の市場っていうか日本の言語特性もね。まあいいけどさ、 アレクサ、教えてアレクサ。どれくらい。<笑>ああ、アマゾンプライムビデオに加入しようかなと思ってるんですけどね。あ、いけねえ。火つけ忘れてたら教えろよな。誰？グーグル？火消し忘れてたら教えてもらいたいね。 ネギだろ。あれ、エビの汁だっけ、味噌だっけ、エビの味噌汁だっけ、エビのすまし汁だっけ。あれどっちだったっけね。 だし入れんだろうか。うん、悩むね。ピピってます。もう5分。だんだん乾いてきてますよ。うん。あ、これこのまま乾いてったら。 目玉が大きくてないんじゃない。<笑>そんなことありますよ、松井さん。あ、いつものグーグルが入ってきたね。Cが。僕の友達怒ってますよ。あ、アレクサ怒ってる。<笑>ごめん、もう言わない。そうですよ。名前でそう言われるの一腹立つんですよ。 そうだよな、名前でなんかな、こんな名前変じゃねえかなって言われて、しょうがないな、つけたんだもんな。ペゾスって、ちょっと、ねえ、何かしらを感じさせるよね。あの、顔立ちといいさ。あれじゃ、離婚しちゃったけどね、ペゾスはね。 なお金持ちは。でも別に。こっちは、こっちはどうするかだな。エビだからすまし汁でもいいような気がするんだよな。すまし汁にしよう、やっぱりね。両すまし汁とかね。すましだし。美味しいかね。あ、なんかもう電池なくなりそう。なくなったらごめんね。 続きは上って。これなんか、味噌でも美味しいかもね。 すましだよな、やっぱ味噌でしょ。 寿司屋で味噌で食った記憶があるこっちね。だから。いや、だからってことかな。
肉の方がいいような気がして、水もかけてます。そうですね、しょうがないですよね。ああ、うまそうだよ。うまそうじゃよ、うまそう。ひなっとなるように入れましょう。まあ、こんなも入ればいいんじゃないかな。そんなにたくさんはじゃない、こんなぐらいね。500円だから150円ぐらい。しゃぶしゃぶ肉っていうのはね、やっぱり美味しいとこだから、それでこうなんていうの、柔らかい、あ、こっち大きすぎて、柔らかい味になるからね。こっちは味噌より醤油の方がいい、絶対。絶対ってことは、みんな口はそれぞれだからね。僕は醤油が好き。ごまとかなんかがいいって人もいるだろうけど、しゃぶしゃぶだからね、いろんな味でいいんじゃないかな。汁に煮込むときは僕は醤油がいいな。うどんに出して食ったら無理だね。ビール飲みて、どうしてくれるの、この気持ち。汁があるだけで、ご飯、お腹がね、満足感が出ますから、とてもいいですからね。まず汁作ってみるっていうのが僕おすすめ。これだけでいいわけだから。だから家帰ってきてザクザクって切って水の中に肉入れて飲むだけだからね。簡単ではないよ、毎日続けるのは。けども何かかんか凝ったものを作るよりもいいよね。でこれ食べてからご飯とか食べて、炭水化物食べるのをなるべく控えれば、おお、ああ、もうちょいだね。上の方がまだ高水っぽいわね。下の方、ここら辺はもうパリパリだよ。この辺中の水分が飛ばないといけないからね。これ、ミニ焼きみたいなのしてもいいかもね、この間ね。天魚ってのがさ、初めてだよ、買ったの。58年生きてて初めてだよ。弱火ってね。天魚のドライはこちら。ね。今日は、おーおーおお、もうこれいいと思いますけどね、ちょっと味を見ましょう。今日はなんかすごいね、汁はあるわ、もつはあるわ。うん、うまい、うまい。青いの入ってないけど勘弁。ほうれん草散らせばいいよね。ということで、今日も
う疲れたから寝る前にそんなこと言ってやるかもしれないね。だから俺は自由人なんだからさ、関係するよ。電車もしてるけどな。まあ勘弁してもらえるわそれで。邪魔よ。なんかまやちゃんはじーっとこっち見てます。はい、じゃあ皆さんも美味しい晩ご飯を食べようじゃないのかございませんか。 Go! Go!